百州武道具店の動画。こんにちは、百州武道具店の上です。始ますか、おー。今日の2001本目から3000本目までの素振りの目的は、手と足を合わせようってことです。この手と足を合わせることに関しては、この間やった2本の動画がありますので、よかったら見てください。で、これまではもう手ぶらでやってたんだけど、今回からは軽い竹刀とかこういった新聞紙、これいいよ。力入ると潰れるからね。これを軽く握って、力抜いてやる練習で行きましょう。じゃあ早速、行きましょう。ここから、脇広げて、握り拳1つ、上段から、1! 下ろすだけ。上段から、45度、下ろすだけ。下ろすときに一緒に出る。下ろすときに一緒に出す。下ろすときに一緒に出す。これだけ。じゃあ行きます。行きます。1、2、3、4、5、6、8、9、10、1。今日の素振りの目的は手と足を揃える、それだけです。3、それだけ。振り下ろすときに足を出す、振り下ろすときに足を出す、振り下ろすときに足を出す。6、7、8、これで手と足が揃います。9、20、1、2、3、4。前後の体重のバランスがおかしいと右足を出すことができません。6、前かがみになったり後ろに倒れるようになってないか注意してください。体重バランス、前後の体重バランスが前と後ろとちょうど真ん中に来るようにします。そうすると右足が出しやすいです。1、2、3、4、5、6。上段の時の構えをもう一度見直してください。左手がおでこの前、拳一つ分だけ開けるようになります。40、上段の構えを見直してみてください。1、2、3、4、5、6、7、8、9、50。上段から1トン、上段から2トン。落とすだけです。落とすだけ。3、力はいりません。落とすだけです。4、5、6、7、8、9。前かがみになってないですか。60、体がちょうど真ん中に来てないと右足を出すのが難しいです。3、4、5、6、7、8、9、70、1。下を向かないでください。下を向かないで目はまっすぐ。3、前を向いてください。目はまっすぐ前を向きます。5、6、7、8、9、80、1、2、3、4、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 5、6、7、8、9、80、1、2、3、4
ゆっくりでいいです。ゆっくりでいいです。ゆっくり軽い竹刀を使ってやってください。9、100、やりました、100本です。100本やりました、やりました、100本。2、3、4、5、6、7、単純そうに見えて、この手と足と合わせるのをしっかりできるようになると、打ち込むようになった時に手と足が揃います。2、3、4、5、6、7、8、9、20。上手にできていることをイメージしてください。2、うまく触れているのをイメージ。3、4、5、振り上げた上段は45度、振り上げた竹刀は45度のところで止まるようになります。9、上段の形から打ち落とします。40、1、2、3、4、5、6、7、8、9、50。鏡に向かって振っている人は2、まっすぐ振れているかどうかを3、確認しましょう。4、右手が強くなってないですか。5、6、7、8、9、60、1、2、左足の日かがみは伸びてますか。左足の日かがみは伸びてますか。左足の日かがみ、膝の裏を伸ばします。膝の裏を伸ばします。9、そろそろ疲れてきました。80、頑張ってください。1、あともう少しで200です。2、3、4、5、6、7、8、9、
6 7 8 9 90、あと10本で200。1 2 3 4 5 6 7 8 9 200、やりました。200本です。200本やりました。1 2 3 4 5 6 7、単調な動きです。8、もうできるよ、分かってるよ。9、その気持ちは分かります。10、だけどもう一度1、基本に戻りましょう。2 3 4 5 6 7、本の稽古は8、とても面倒くさいかもしれません。9、バカにしてしまうかもしれません。20、しかし1、周りを見てください。2、剣道で強い人は3、間違いなく基本がしっかりしています。4、基本ができている子が一番強いのです。5 6 7 8 9 30、左足は種目足になってないですか。左足が外側に向いているようなことはないでしょうか。3、右足も左足もまっすぐ相手の方に向けます。5 6 7 8 9 40 1、もう簡単だって人は2、踏み込みを大きくしてください。3、踏み込みを大きく。4 5 6 7 8、前に出るときは9、左足の親指の付け根50、左足の親指の付け根で1、床を押すように2、床を押すように3、体を前に出します。4 5 6 7 8 9、右足だけをちょこっと前に出すのでは体の体重移動ができないです。左足の親指の付け根で3、床を押すように4、体を前後に移動させます。5 6 7 8 9 70 1、大事なことがありました。2、体が3、上下左右にフラフラしないように、フラフラしないようにしてください。5、体幹をしっかりするイメージ。6 7 8 9 80、特に頭、1、目、2、肩が3、上下にフラフラしてはいけません。4、常に平行移動。5、常に平行移動です。6
1できました、頑張ってください。2もう少しで300本です。3、5、6、7、8、9、300やりました、300本です、やりました、やりました。1、2、3、4、5、6、振りかぶるときには肩を使って引き上げます。8、肩の三角筋を使って引き上げます。10、振りかぶりは1、上段の高さまで、2、上段の高さまで、3、10、上段の高さとは5、左拳が6、おでこの前7、握り拳一つ分8、左手が9、おでこの前握り拳一つ分です。20、21、23、4、5、上段で振りかぶった時の6、竹刀の角度は45度、7、45度です。8、9、40、すいません、数を数え間違えました。1、2、3、4、5、6、7、8、9、50、はい、もう350です。残り150で終わりますよ、終わりますよ。2、3、4、5、6、7、8、9、60、1、肩が痛いと思います。2、竹刀が重たく感じられると思います。3、一休みしても構いません。4、無理しないでやってください。5、6、7、8、9、70、1、2、3、まっすぐ触れてますか。10、右手が強かったり5、左手が強かったりしてませんか。6、まっすぐ触れてますか。7、8、9、振り下ろした後は右手がまっすぐです。右手が水平で止めます。1、2、3、4、5、手と足は合ってますか。6、上段からトン、上段からトン、これだけでいいです。上段からトン、これだけで手と足が合う練習になっています。1、2、3、4、5、6、もうすぐですよ。7、もうすぐ400ですよ。8、9、400、来ました、400本です。400本来ました、やりました。残り100本、残り100本、仕上げのつもりでいきます。仕上げのつもりでいきます。7、5、
6 7 8 9 10頑張ってください。1最後100本頑張ってください。必ずできます。3必ずここまで来たらもうできます。ここまで来たらもう必ずできます。5 6 7 8 9 20想像してください。想像してください。この素振りを終わった時にもう手と足がバラバラになることはないです。必ず上手になってます。苦しいけど必ず上手になってます。5 6 7 8 9 30 1大丈夫です。2必ずできます。3必ず一緒にできます。10 5 6 7 8 9 40 1苦しいです。2こういう時こそ笑いましょう。3こういう時こそ笑顔でいきましょう。4 5はい、スマイル。6はい、スマイル笑って大丈夫です。7必ずできます。8必ずできます。9必ずできます。50はい、最後50本、最後50本ですよ。50本でおしまい。最後おさらい。2 3 10 5 6 7振りかぶってストン。振りかぶってストン。9振りかぶってストン。60 1 2 3 10 5 6 頭がフラフラしない。7頭をフラフラさせないでください。8頭が水平。9頭は水平移動。70上下にフラフラしてはいけません。1頭は固定します。2 3 10 5 6まっすぐ前を向いて。7まっすぐ前を向いて。8まっすぐ前を向いてください。9 70すいません、また数を数え間違えました。ごめんなさい、気にしないでください。3ごめんね。10でも間違えた分だけ5本数が増えて6上手になってるんです。7間違えたことで上手になってるんです。8言い訳です。9言い訳です。あと20本、あと20本。1 2 3 10 5 6最後丁寧に。7おさらいです、おさらいです。8仕上げです、仕上げです。9 90、はい、最後10本。1最後9本。2 3 10 6 疲れた、気持ちわかります。疲れてます。7はい、あと3本。8はい、2本。9はい、1本。90
はい、おまけの10本です。おまけの10本いけます。2 3 4、でもいいですよ。5、あと5本やめてもいいですよ。6、でもここまで来たらやりましょう。7、あと3本。8、2本。9、はい、ラスト500、やりました。500本やりました。しんどい、今日しんどい。あ、休み休みでもいいからね、無理しなくていいからね。よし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 。できました。これでいきます。もうこれで上等。最初は手を叩くだけで大丈夫です。手を叩くだけでも1拍子の素振りです。7、8、9、必ず大事なことは足から動き始めること、足から先に動き始めることです。2 3 4 5、私と手拍子を合わせてください。私と手拍子、足の動きを合わせてください。8、必ず足から動きます。必ず足から動き始めます。20 1 2 3 4、この手の叩くタイミングをよく覚えてください。この手のタイミング、手拍子のタイミングをよく覚えておいてください。体で覚えてください。後半間違いなく大事になってきます。手を叩くタイミングをよく覚えてください。手を叩くタイミング、足を出すタイミング、必ず手よりも足が先に動きます。このタイミングをよく体で覚えてください。9 40 1 2、手拍子のタイミングは大丈夫ですか？足から先に出てますか？必ず足から先に出てますか？6 7 8 9 50 1 2、手拍子の練習は100本しかやらないです。あと47本でおしまいです。仕上げのつもりでいきましょう。仕上げのつもりでいきましょう。もう終わりますよ。7 8 9 60 1 2、必ず足から、必ず足から出ます。必ず足から動きます。必ず足から動きます。6 8 9 70、あと30本で終わりますよ。あと30本で終わりますよ。2
手のタイミング、足の出すタイミング、体で覚えてください。体で覚えます。もう何があってもできるというぐらい体で覚えてください。手拍子のタイミングを覚えてください。この手拍子のタイミングが大事になってきます。この手を叩くタイミングがとても大事になってきます。すみません、数をまた間違えました。今度は10本得しちゃいましたね。2、3、4、5、6、7、終わりますよ。最後まで頑張って。頑張って。100。はい、600来ました。おめでとうございます。お疲れ様でした。使いましょうか。CV 使います。もうこの辺でいいんで、トン、今のパンの時、今のパンに合わせてトン、これだけでいい。これだけです。振りかぶらなくていいです。片手でこれだけでいいです。タイミングだけ合わせましょう。いきます。1、ポン、2、ポン、3、ポン。手は小さくていいです。最初はさっきの手を叩いたタイミング、手を叩いたタイミングでピコッと、ピコピコハンマーでも叩くような感じで触れれば OK です。タイミングだけよく合わせてください。ポン、キープ、ポン。10、ポン、1、ポン、2、ポン、3、ポン。新聞紙を軽く持ってください。新聞紙を軽く持ってください。力が入ると1拍子の素振りはできません。軽く力を抜いてください。7、ポン、8、ポン、9、ポン。すみません、また数を間違えました。また10本得してしまいました。ポン、2、ポン、3、ポン、4、ポン、5、ポン、6。体を移動するときには反対側の足の親指の付け根で8、床を押すように動きます。床を押すように、床を押すように動きます。1、ポン、2、ポン、3、ポン、4、ポン、5、ポン。もうだいぶ分かってきましたか。ポン。どこで打つかタイミング分かりましたか。体で覚えましたか。ポン、9、ポン、50、ポン。もしよ、手を出してみましょうか。ポン、ポン、これだけでいい。もしよ、1、ポン。手が反対になってもやることは同じです。3、タイミングも同じです。ポン、力を抜いていきましょう。ポン、6、ポン、7、ポン、8、ポン、ポンと打つタイミング、足を出すタイミング、10、体で覚えましたか。力抜いて楽に動きましょう。2、ポン、3、ポン、4、ポン、5、ポン。想像してください。6、今日の素振りで手と足が合うようになります。ポン、必ず手と足が合うようになります。ポン、さらに9、一挙動の素振りもできるようになります。ごめんなさい、また数間違えました。ごめんなさい。ポン、2、ポン、3、ポン、4、ポン。難しく考えないでください。大丈夫です。必ずできます。僕の動きに合わせてください。僕の動きに合わせてください。必ずできます。
スッポン、キュー、スッポン、70、スッポン。はい、あと30本で終わりますよ。あと30本で終わりますよ。ポン、力を抜いて楽にやりましょう。ポン、最後仕上げのつもりで丁寧に、足の動かし方、体重の動かし方、丁寧にいきましょう。7、8、9、この素振り、私と一緒にやった人は絶対に上手になります。間違いなく上手になりますから、最後まで頑張って、疲れたと思うけど最後まで頑張ってやりましょう。5、6、7、ポンと打つタイミング、ポンと打つタイミングを覚えます。あと10本で覚えます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい、700本です。お疲れ様でした。分からなくなった、700だね。じゃあ最後の300はゆっくりやります。ゆっくりやります。スーポンで合わせる、ポンで合わせる、軽く持ってね。で最初はゆっくりいきますね。最初はゆっくりいきます。頑張って近づいて、はい、1、スーポン、戻して、2、スーポン、ゆっくりいきましょう。両手になってゆっくりやればいいです。やることは同じです。もう体に動きが身についているはずです。戻して、5、スーポン、6、スーポン、7、スーポン、8、足からスーポン、足からスーポン、足からスーポン。必ず足から先に動きます。必ず足から先に動きます。2、スーポン、3、スーポン、4、スーポン、5、スーポン、6、スーポン、7、片手でやるときも両手でやるときも同じです。ここで打つ、足からスー、ここで打つ。手拍子の練習したのを覚えてますか？手拍子の練習と同じですよ。ポン、手拍子の練習と同じです。ここでポン、3、スーポン、4、スーポン、5、スーポン、6、スーポン。ゆっくりでいいです。ゆっくりでいいです。8、スーポン、9、スーポン、30、スーポン。今あなたはとても難しい素振りをやっています。足の動きの中に手の振りを入れるというとても難しい素振りの練習をしています。もうできています。もうできてます。5、スーポン、6、スーポン、7、スーポン、8。足から先に出すことができるようになると、仕掛け技や王子技、相手を引き出したりするのがとても上手になります。今やってる素振りが全てそこにつながってるんです。2、スーポン、3、スーポン、4、スー
ポン。ゴッ。ポン。上手にできてます。上手にできてます。上手にできてます。足からスーポン。足からスーポン。キュッ。スーポン。来ました。750本です。もう750本も振ってますよ。すごいです。めちゃくちゃすごいです。このまま頑張ってください。今日の素振りはいいですね。今日の素振りはめちゃくちゃいいです。もうやる気を感じます。やる気を感じます。今日一日の素振りで上手になるんだというやる気を感じます。難しく考えないで僕の動きに合わせてください。手拍子の素振りと同じです。足からスーポン。足からスーポン。手拍子の素振りと何ら変わりません。すべて同じです。70スーポン1スーポン2スーポン3スーポン。上手にできてます。めちゃくちゃ上手にできてます。とても難しい素振りをとても上手にできています。完璧です。7スーポン8スーポン9スーポン80スーポン。あと20本で800本です。800本ですよ。すごいですよ。もう自分を褒めてください。自分を褒めてください。頑張れ。ポン10スーポン5スーポン6スーポン。できるようになったら足の動きを大きくしてみてください。もう簡単だっていう人、足の動きを大きくしてみてください。その際に体が上下しない、体が上下しない、前後に水平移動するようにやってみましょう。2ポン3スーポン4ポン5スーポン6スーポン。はい、もう少しで800本ですよ。もう少しですよ。あと2本。あと1本。はい、800本です。やりました。800本やりました。肩力抜いていきましょう。そしたら最後200、もう100本ゆっくりいきましょうか。もう100本ゆっくりいきます。はい、構えて。1ポン2ポン3ポン。信じられますか、もう800本も素振りをしてるんです。800本も素振りしてます。自分を褒めてください。元気を出してください。6まっすぐ前を見てください。下向かない、まっすぐ前を向いてください。ポン8ポン9。新聞紙を持つ手に力は入ってないですか。新聞紙を持つ手に力が入っていると新聞紙が潰れてしまいます。新聞紙は潰れてないですか。力を抜いてください。肩の力、腕の力抜いてください。ポン10ポン5ポン6。振り下ろしたときは右腕は水平になります。右腕が水平、左拳が溝落ちの高さ。9ポン
ごめんなさい、また数を間違えました。1、ポン、2、ポン、3、ポン。今日はうまいです、今日はうまい、めちゃくちゃ上手、やる気を感じます、やる気を感じます。6、ポン、7、ポン、8、ポン。左足が種目足になってないですか？左足が外側を向いてないですか？右足も左足もまっすぐ相手の方に向けましょう。左足の膝の裏、膝蓋は伸びてますか？左足の膝の裏、膝蓋を伸ばしましょう。5、ポン、6、ポン、7、ポン。もうここまで来たら完全に体が覚えていると思います。体で覚えました、体でこの動きを覚えました。ポン、1、ポン、2、ポン、3、ポン。うまい、うまいです。ポン、僕の動きに合わせてください、僕の動きに合わせてください。6、今日はやる気を感じます、今日は特別上手です。ポン、8、ポン、9、ポン、40、ポン、1、ポン。想像してください。今日の素振りが終わったら絶対に上手になってます、ポン、間違いなく上手になってるはずです。ポン、5、ポン、6、ポン。軽い新聞紙、力を抜いて振ってください、力を抜いて振ってください。肩に力は入ってないですか？力を抜いて振ってください。とか言ってるうちにもう850本です、もう850本ですよ。ポン、2、ポン、3、ポン、4、ポン、5、ポン。まっすぐ前を向いてください。ポン、下向かない、まっすぐ前を向いて素振りをしましょう。苦しい時こそ笑顔です、笑顔です、笑ってください。9、ポン、70、ポン、1、2、ポン。この素振りを1000本やった時のことを想像してください。上手になった時のことを想像してください。必ずできます、必ずできます。もう実は上手くなってるんです。6、もう実は上手くなってます。7、ポン、8、ポン、9、ポン。上手になってます。上手になった時のことを想像してください。1、楽しいです、嬉しいです。もっともっと上手になれます。あなたはもっともっと上手になれます。3、ポン。なぜなら今やっている基本、基本ができている人が一番剣道では強いからです。6、強い人みんな基本が違います。その基本の練習を今やってるんです。8、ポン、9、ポン、90。あと10本です、あと10本で900本ですよ、900本。すごいです、自分を褒めてください、自分を褒めてあげてください。なんか自分に買ってあげてください、ご褒美を買ってあげてください。本当にすごいです。ポン、5、ポン、6、ポン、7、ポン、
8、ポン、9、ポン、900。来ました、900本です。900本です。じゃあ最後の100回はちょっとだけ早めにしましょうか。最後の100回はちょっとだけ早めにしましょう。はい、行きます。振りかぶるのもここまでね、できればね。はい、力抜いて、はい、1、ポン、2、ポン、3、ポン。もうここまで来たら意地を見せてください。やる気を見せてください。もう疲れてます、わかります。肩が上がらない、明日は筋肉痛、わかります。でもここまで来たらやりましょう、ここまで来たらやりましょう。もう少しじゃないですか。ポン、10、ポン、1、ポン、2、ポン、3、ポン。今日やりきったことが必ず自信になります。今日やりきったこと、1000本やったことが必ず明日の自信になります。ポン、6、ポン、8、ポン、9、ポン、20。そうこうしているうちにあと80本になりました。減りましたよ。あと80本で終わりですよ。仕上げのつもりでいきましょう。仕上げのつもりで一番いい素振りを見せてください。一番いい素振りを見せてください。ポン、5、ポン、6、ポン、7、ポン。繰り返します。必ず足から先に出ます。足からスーポン、足からスーポンポン。1、ポン、2、ポン、3、ポン、4、ポン。もう今となってはこの一挙動の素振りがとても簡単に感じられると思います。もう体で覚えてしまいました。もう体で覚えてしまいました。8、ポン、9、ポン、10、1。この右足から先に動く、足から先に動くという感覚を身につけてください。大丈夫です。もう身についてます。もう体で覚えてます。5、6、7、8。必ず足から先、必ず足から先にスーッと出ます。50。この足から動くという動きが身につけば、返し技、応じ技、仕掛け技、相手を引き出す、これがみんなできるようになります。手元が動くのは最後です。足から必ず動く癖をつけたいところです。これを今体に刻み込んでいるんです。苦しいですけれども頑張ってください。必ずできるようになりますので頑張ってください。8、ポン、9、ポン、60、ポン、1、ポン、2、ポン。苦しいです。苦しいですけれども、もう先は見えてますよ。もう先は見えてます。ゴールが見えてます。意地を見せてください。意地を見せてください。6、ポン、7、ポン、8、ポン、9、ポン、70。はい、あと30本です。あと30本で終わりますよ。今日の素振りが全て終わります。この30本ラストスパートです。頑張って。ポン、3、ポン、4、ポン、5、ポン、6。今日はやる気を感じます。今日は特別やる気を感じます。上手です。頑張って一緒に行きましょう。もう少しですよ。もう少しですよ。もう少し、もう少し。はい、あと20本です。あと20本で終わりますよ。あと20本で今日の素振りおしまいです。ポン、2、
本、三、十本。いけます。ここまで来たら必ず最後までいけます。もうゴールは見えてます。僕の動きに合わせてください。スーポンポン。僕の動きに合わせてください。スーポン。八、スーポン。九、スーポン。九十。はい、あと十本です。あと十本です。もうここからは何も言いません。最後十本。頑張ってください。ポン。三、ポン、四、ポン、五、ポン、六、ポン、七、ポン、八、ポン、九、ポン。やりました。千本。今日のあなたは確実に強くなってます。今日もご覧いただいてありがとうございました。いつかお会いできる日を。ふぅ。まだ当店の無料カタログを見たことがない人、防具を買う買わないなんて小さいことは関係ないです。ぜひご請求ください。新聞紙サイズのポスターみたいで見てるだけでも楽しいですよ。説明欄にリンク貼っておきます。